松本さんがお待ちかねえわ。ぜひぜひ。美味しいなこれ。何だったの？なんか半熟卵と半熟卵、半熟煮卵、濃厚豚骨ご飯。濃厚。めちゃくちゃうまいわ。下に打ってるんですか？下に打つわ。めっちゃうまいこれ。浜田君昼飯おにぎり食ってたよな。ああですね。あれ見ておにぎり食いたいなと思って、かれこれ5時間後ぐらいに食ってるわ。うん、うまい。はい、失礼しました。時間になりましたので、NHK 党の、定例の記者会見を始めます。ちょっと再来週4月の1日次の次の金曜日ですが、私がちょっと徳島の方に堀江本全国ツアーの講演会に出る関係で、次の次の金曜日はちょっと記者会見をお休みいたしますので、冒頭忘れないうちにお伝えしておきます。特にね、春休みだったんで、なんか高校生か中学生が来たいって来たから、ごめんなさいってさっき返したら、じゃあ来週25日はどうですかと、それはやりますと回答しておきました。まず冒頭ですね、さら次の次の記者会見をお休みです。で、さっきちょっとテレビ東京さんの取材があって、まあ野党って何ですかみたいなテーマでちょっとお話しました、させていただきました。まあ30秒から1分ぐらいで紹介されると思います。まあネットの記事になるよう、ネットでの配信になる、まあ、テレビでも出るのかもしれませんが、で、まあある意味いい質問だなと。今国民民主党さんが予算案に賛成をしてですね、まあ、我々としても特段、まあ、予算案に反対しようという考え方ではなく、これまでも基本的には賛成してきておりますので、まあ、我々の存在感が低いために野党なのに予算案に賛成するなんてっていうようなところで、テレビ東京さん疑問に思ったそうなんですが、まあ、そもそも与党と野党なんてどこにも書いてないんですよ、その定義。法律にあるわけでもなく、で、なんか先例があるわけで、まあ多分まあ内閣に入ってたら与党って言うんでしょうかね。おそらくまあ皆さんからは分かりづらいかも分からないですけど、我々はあくまでも立法にいると。で、議員の内閣制になっているので、まあ立法府から行政に、いわゆる大臣とか副大臣とか政務官という形で、まあ総理大臣を我々が任命し、総理大臣というのは行政ですよね。司法行政立法の行政に行って、まあ、行政を
まあ、行政に参画している政党のことを、まあ、与党と、まあ、そういうのが一番一つの、ね、基準としてはあると思うんですが、じゃ あの行政に首を突っ込んでいないからといって野党なんですかっていうと、まあ、前回の衆議院選挙で共産党に対してね、立憲民主党が閣外協力っていうような、もう分かりづらいことをまた言い出して、まあ、いわゆるその与党と野党、特に野党とは何ぞやっていうようなことで、まあ、僕もちょっとそこを質問されたんで、ずらずらっと考えましたけども、まあ今の野党って自民党と仲のいい野党と自民党と仲良くない野党があると、ものすごい分かりやすい言葉で言えば、ね、で我々は自民党と仲のいい野党ですと、まあ、方向性が基本的には一緒なんで、NHK 問題に関してはこれはもう我々の党以外は NHK の味方しかしないので、それ NHK 問題が取った時には我々も完全に与党側のいわゆる自公のやってることっていうのは全然おかしくないというのが基本的には、そこを補完する、是正するっていうような形でやっているので、ただもうそれは維新さんもそうだし、日本維新の会さんもそうだし、国民民主党さんもそうなってきているので、有権者からするとなかなかもう与党野党と一括りするのは難しい時代に来てますよねという話をさせていただきました。それがちょっと冒頭の今日のあった出来事でお話しだったんです。で、N1 グランプリ無事に終わりまして、まあその N1 グランプリの上位の人から参議院選挙の候補者ということで順番にですね、なっていただきまして、おとといの段階で、まだ公にっていうかマスコミには発表してないんですが、選挙区で75名、全国比例の方で3名、計78人の参議院選挙に向けての NHK 党の公認候補を決定いたしました。まあ、あとはもうすでに、公表済み、記者会見済みの方もいらっしゃいますが、この後は各自が好きなタイミングで、出馬会見というか、出馬会見ですね、をやっていただくということになっておりますので、78名の候補者で挑んでいくということで考えています。まあ、特徴はね、岡山選挙区には出さない、前回岡山選挙区で 33,800 票ぐらいですね、かなり多くの票をいただいたんで、岡山選挙区で出さないっていうのはちょっと、まあ、怖いっちゃ怖いんですけど、数字がね、票が取れないんですが、まあ一方でネットで受信料を取るのは許せないと、まあ、いう声がどんどん上がってきているということで、まあ、それの急先鋒というか自民党でですね、声を上げていらっしゃる小野田君先生をですね、我々は勝手に応援するということで、岡山選挙区には NHK 党の候補者は出さないというのが特徴です。で、75人というのは定数が75になります。今回神奈川県が1人補欠、まあ、松沢先生が辞めて結局松田先生がまた出るっていう、まあ、ちょっと異例の、まあ、横浜市長選挙に出た維新の会の松田さんがね、辞めて、それが、まあ、補欠選挙があれ、直ちに定数の関係で行われないために、神奈川選挙区は通常4のところが今回5となりますので、定数が75となります。選挙区での定数が75となるんですが、和歌山が減ってるので74なんですが、どうしても一人供託金を自分で出すからということで、大阪選挙区で NHK 党の公認が欲しいという人がいまして、まあ、その人を公認する関係で、大阪が5人ということで、都合75人という布陣になっておりますので、よろしくお願いいたします。で、当座のですね、まあもちろん6月、これ4月、5月、6月とですね、6月の公示の参議院選挙に向けて大きなあれがあってですね、まず来月4月は、NHK 党としてはちょっと大きな節目というか、春日部市の選挙があります。まあ、これまでここ最近ですね、選挙おそらくちょうど2年前に志木市で議席を獲得して以来勝ってないのかな、まあ、あれも 無投票でしたから、最後に選挙で当選者を出したのはもう2年前の新座市議会議員選挙が最後になると記憶しています。はい。で、もう市議選がダメだろうというのは思っていたんですけども、まあ
一方でちょっとそのコロナの影響でこの2年間 NHK の個別訪問が縮小されたとかっていうものがあって我々フューチャーされていなかったのかなと。ただもうNHK の集金業務も来年の秋にはほぼほぼ委託会社がなくなるというところで、それらの実績を出してきましたので、もう一度地方選挙をしっかりと見直しをしてですね、適正な人材をちゃんと選んで、一つ一つの選挙にですね、しっかりと時間とお金を投入してやるという方針で行うのが来月10日告示17日投開票の埼玉県の春日部市議会議員選挙であります。でこの、ね、選挙でさすがに当選しないとなるとですね、もうちょっと地方選挙はやめた方がいいだろうという判断をするための選挙が来月あります。で5月はですね、5月12日に判決になります。 NHK の受信料に付随する割増金と延滞利息、この2つについて、債務が存在するのか否かという判断が5月12日東京地方裁判所で下されます。中身についてはしょぼいかなと。受信料以外のそういう利息や割増金というのは全然国民側にとっては何のメリットもないというようなものなんですが、ただ一方でNHK 側がいかにですね、でたらめな債権の管理や債権の回収をしていることがこれで判明する可能性がね、裁判所が認めるという可能性が出てきて、これをこの裁判で勝てばほぼ全ての NHK との契約者が、契約してない人も含めてテレビを持っている人が原告となって NHK を訴えて勝つことができると。これは僕がずっと10年前から言っている1000人訴訟とか1万人訴訟をですね、裁判やったら勝てるということなので、裁判費用を NHK 負担しなきゃいけないとなりますので、これ5月12日大きな裁判の判決を控えております。で6月は参議院選挙ということで、6月まで、そこそこ忙しい時期が続くかなと思っておりますので、関係者の皆さんよろしくお願いいたします。今日はそんなに話をしておくことがないんですが、最近僕は必ず言っているガーシーチャンネルについては一言言っておきます。これはもうさすがに堀江門とこの間ガーシーのことについてガーシーチャンネル、このガーシーチャンネルって言ってもわからない人もいると思うので、ざっくり言うと東谷さんという方がガーシーチャンネルと名乗って YouTube で芸能界の裏側について暴露するというチャンネルが今もう70万人以上の登録者がいてですね、すごいもうざわつかせております、この国をですね。でも全然政治と関係ないというご批判たくさんいただくんですが、もうやってることは芸能界と政治家ってほぼ一緒です。表であれ皆さん私は明るく元気に政治やっていきますとかいうね、爽やかなふりをして青年とか高青年、好印象を持たせて票を取ったり、コマーシャルを取ったり、テレビに出たりと、こういう芸能人っていうのは何が問題があるかっていったら、公共の電波テレビを使ってお金を得てるっていうのは、これ非常に公益性がある、公共性があるということで、芸能人の犯罪とかそういう不祥事っていうのは名誉毀損に当たらないというのが出てる通りですね。このガーシーがやってることがいいかどうかは別にしても、もう完全にテレビ対ネットの構図がもう出来上がっているので、これからはもうテレビの関係者を脅迫するというか、懐柔してね、印象を作ることができない時代になっている。いわゆるテレビによってこの政党は爽やかだ。うちの NHK 党みたいに立花はもう危険なやつだってテレビによって完全にもう国民に洗脳されてますよね。もちろん僕にも悪いところあるんでしょうけど、ロシアを見てもそうですよね。ロシア国営テレビが、悪いな、ウクライナなんだ、NATO なんだ、つって、ロシアの国民を洗脳しているように、僕はテレビによる洗脳っていうのはすごい怖いなっていうのをずっと思っているところに、ガーシーという人間が、これ芸能界ですけども、本当にね、すごい爆弾というか、彼だけじゃなくて、これから第2、第3のガーシーがいっぱい出てくるでしょう。だから、芸能界のガーシーだけじゃなくて、おそらく政治の世界のガーシーというか、
晒す人が出てくると思います。政治家によってあのパワハラを受けたセクハラを受けたというような人が、あのいわゆる豊田真由子さんのあの例のこのハレーの時みたいで、まあ、あの時週刊誌使ってますよね。今の京都の自民党の例の西田さんがいろいろと お金ねマネーロンダリングしたとか、ああいうのもまだネットというよりもそういう週刊誌とかでやってますけども、もうこれからはこのまさにこの参議院会館衆議院会館にいる関係者秘書とかそういう人が政治家の裏側をですね、あの録音なりしたり、あの LINE のね記録を出してですね暴露していく時期がもう来てるだろう。もちろん政治家だけじゃなくて NHK の職員の裏側とかね、そういうのを証拠付きで、メディアを介さずに被害を受けた人、その当事者がネットを使って発信していく時代が来てるだろうと、そのことを皆さんに知ってほしい。別にガーシーがやってることをなんか面白おかしく見てくれと、そういうことを僕が言ってるわけではもうさらさらないんですね。で、ただもう一つ知っていただきたいのは、世の中の人ってああいうネタが好きだということもよく知っておいてほしいっていうことです。別に芸能界の誰と誰がね、セックスしようが誰と誰が離婚しようが、そんなの全く我々の生活には関係ないんだけども、しかし世の中の有権者を含め、まあ、世の中の人はああいうのが好きであると、まあ、人間っていわゆる醜いもんなんですよ。もうね、表向きには脱炭素とか省エネとか言っときながらね、デモとか参加しときながら家に帰ったらこたつに入ってテレビつけてみかん食うみたいな矛盾したことをするのが人間だということで、あの人間のそういう汚い部分も意識はしておいてほしいなと思って、僕はガーシーチャンネルのことを常に言い続けております。脳からは一旦以上です。